ブレーキングオーバーかなり強いんで、ブレーキングオーバーがすごい強いんで、下りって分からない。オーバーもあれ、今は5番の方が高い。どうした？ベルト大丈夫です。どうです？本当430。大丈夫。消火器じゃないの、消火器。あ、これだよ、これでしょ。Oh,